盛岡競馬場最終第12競走、今日のメインレースは農林水産大臣賞典第29回クラスターカップ G3 ダート 1200m の競走順3頭です。この競走5番スペシャル X、 鞍上は岩橋裕二から高松亮に変更です。 3A ウィング、ジレトール、ルチルクォーツ、アベントリスト、スペシャル X、 ゲンパチプライド、ドンフランキー、ユニコーン、K.I. ドリー、キモンリッキー、黒字市場、コスタノバ、ビクトリールーラー。天候曇り、パパコンディションは主です。枠入りですが K.I. ドリー、少し枠入りを嫌っております。第29回のクラスターカップです。今年の上半期のレーティングですと、コスタノバ、こちらがマイルですが109で一番高いレーティングを持っています。その他黒字市場がスプリントで105、ドンフランキーは103です。さあ、人気はドンフランキー、係員が離れます。ビクトリールーラー、ゲートに収まります。スタートしました。若干ばらけました。第29回クラスターカップです。ジレトール後方から先行争いは間からドン・フランキーが行きました。その内から 3A ウィング上がっていきまして、 K.I. ドリー、外にはビクトリールーラーです。1馬身後ろ 1000m 通過して5番のスペシャル X、 その後ろ黒字市場、内に4番のアベントリストです。中段位置に構えまして3番ルチルクォーツ、10番キモンリッキー、外からコスタノバ、3馬身から4馬身後ろにゲンパチプライド、800通過、第3コーナー入ります。ジレトールは後ろから2頭目、最後方に8番のユニコーンです。各馬第3コーナーに入ります。前の争い7番ドン・フランキー、600を通過、リードは1馬身、 K.I. ドリー2番手、内を進んで1番 3A ウィング、外から13番ビクトリールーラーです。あるいは5番のスペシャル X、 黒字市場は外目から3、4コーナーから4コーナー入ります。その後ろにコスタノバです。400を通過、4コーナー入ります。ドン・フランキー、ドン・フランキーリード1馬身、直線コースへ、外から K.I. ドリー、最内をついて1番の 3A ウィング、横に広がって外から上がってくる黒字市場、200を通過、ドン・フランキー、ドン・フランキー、 K.I. ドリー、黒字市場、追い込んでジレトール、外からジレトール、先頭は7番ドン・フランキー、迫って黒字市場、ドン・フランキー合理、黒字市場2番手、 K.I. ドリー3番手、その後2番のジレトールでした。あとは5番スペシャル X、 12番コスタノバ、ドン・フランキーです。大和メジャーの3区、ドン・フランキー、昨年の雪辱を果たしました。ドン・フランキー、鞍上池添健一、斉藤隆司厩舎の管理馬、クラスターカップを制しました。2番手11番黒字市場、3番手9番 K.I. ドリーでした。あとは2番のジレトール、5番スペシャル X は5番手、12番コスタノバと続いております。今日のメイン最終12レース、農林水産大臣賞典第29回クラスターカップ G3 ダート 1200m 13頭、7番ドン・フランキーが勝ちました。2番手11番の黒字市場、3番手は9番の K.I. ドリーでした。レースを終えて帰ってまいります。ビジョンに映っているのは7番のドン・フランキー。昨年はこのクラスターカップ2着に敗れましたが、今年は雪辱、そして重賞2勝目です。大和メジャーの3区、大和メジャーらしい雄大な馬体、そしてスピードを誇りますドン・フランキー。このレースをステップに、いよいよアメリカへ。着順掲示板は1着7番、2着11番、3着9番で点滅を繰り返しています。勝ちタイムは1分10秒0です。ドン・フランキー、車台スタリオン、おりました大和メジャーの3区、安平町ノーザンファームの生産馬、ドン・フランキーはセレクトセールの出身馬です。この勝利8勝目、12レース確定までお待ちください。